親愛なるキャンディー。キャンディーからの知らせに、私は我を忘れています。手紙を読んだとき、神様がどれだけ私たちに良いことをしてくださるのかと、にわかには信じられないほどでした。キャンディーとテリウスが、どのような状況にあっても二人をずっと結びつけてきたこの素晴らしい愛を取り戻したという知らせは、小さなアリステアが生まれた時以来の最高のニュースでした。私はこの長い年月の間ずっと思っていました。お互いに離れ離れでいるためだけに、キャンディーとテリウスがこの地球上で生かされているなんて、とっても残酷で非道なことだって。キャンディー、今だから言うけれど、私は今年、イギリスに来たテリウスを見ました。テリウスはマーク・アントニー、ジュリアス・シーザーの登場人物役をやっていて、相変わらず堂踊り地としていたわ。もちろん、テリウスには私のことは見えませんでした。私はただの一人の観客として、彼の素晴らしいお芝居を鑑賞していたから。キャンディーは私の内気な性格をよくわかっているでしょう。私が彼のお芝居を見に来ていることをテリウスに知らせるなんて、そんなことできるわけがないわ。だけどね、キャンディー、私はテリウスが劇場から出てくるところを見たのよ、遠くからだったけど。芝居の役を脱いだテリウスは、何かにもがいているように疲れて悲しそうに見えました。かつてスコットランドで私が出会った、輝くような幸福な少年からはほど遠かったわ。私は、どれだけ時が過ぎても、テリウスは今でもまだキャンディーを恋しがっているのだと思ったの。私の考えは間違っていなかったわね。私はテリウスのお芝居を堪能したけれど、5月のお誕生日にキャンディーに会った時にはわざとその話をしませんでした。テリウスの話はキャンディーには禁句だったし、彼の深刻そうな様子のことであなたを心配させたくなかったの。でも、今ではテリウスがキャンディーのそばで笑顔を取り戻していることがわかっているから、すべて打ち明けているのよ。私は二人のことをとても喜んでいるわ。どうかテリウスに、二人がこれから共に歩む人生への、私の心からの祝福を伝えてください。それと、私がテリウスはとても幸運な男性だと思っていることもね。二人の結婚式に出席できないのは残念だけれど、キャンディーを責めるつもりはないわ。私はキャンディーがあまりにも長い間、その時を待っていたことを知っているから。近いうちに二人に会えたらと思うけど、来年の夏にアメリカに行くのは無理そうなの。年が明けたら学位論文を仕上げなければならないのよ。でもキャンディーはテリウスと結婚したのだから、二人の方がイギリスに来る可能性はあるわよね。もしかしたら、いずれまたテリウスの講演旅行がこちらであるかもしれないわ。その時が来たら、ぜひ私の家に遊びに来て。会える日を楽しみにしています。友情を込めて。パトリシア・オブライエン。